はい、スパチャンネルです。今日もね、オリエントアルカディアやっていきたいと思うんですけど、今日はですね、新しいイベントですね、星見台の方で来ていて、8月の5日からかな、夏のビーチイベントということで、来るそうですと。はい、8月5日から2週間ですね。この、なんでしょう。超先進の珍品スキンがもらえるということになってますね。まあこれは主にログインですか。ログインとストーリー鑑賞でもらえるということなんで、しっかりログインをしましょうということになってるんだと思いますね。はい。あとはこの夏のビーチっていうので、現世なり、通常召喚券なりがもらえるということで、イベントは前半と後半に分かれていて、後半になると前半の分は、獲得できないので、こちらも忘れないようにということでしょうか。これは何なんでしょうね。はい、サイコロなどのイベントアイテムを獲得できる。想像したこともなかった。サイコロを使用するとランダムに1から6マスで、サイコロは現世で購入する。ははは。ああ、これで行きたいところのマスを狙ってサイコロを回すってやつですか、これね。私の仲間になると。でサイコロ自体を現世で買って、狙ったマスを行きたければこういったものを買いなさいと、まあいうことなんでしょうかね。まあ報酬も結構良さそうだというところでしょうか。うちのサーバーは初ですね、このスゴロク系は。はい。で、霊獣の襲来っていうのも、まあ来て、これも通常召喚券と現世がもらえるということで、まあこの辺もなんだろう、これ。戦っていくんですかね。はい。まあまあまあ、この辺はいいですよね。で、気になってたのが、まあこの辺もいいとして、これね。孫将校の珍品スキン、これもだ珍品か、こっちこっちか。夏の探検、はいはい。あなたは私がこれね、あれこれもか、全部珍品って書いてますね。ちょっとわかんないですけど、珍品スキンってこのこれなんですかね。はい。まあこれが無課金でも取れるのかどうか、毎日ログインすることで取れるのかどうか。孫作の場合は7個のパックがあって購入可能になります。パックを全部購入すると、パックを全部購入すると、これはどうなんでしょうね。現世で買えるのか、お金が必要なのか、ちょっと不明ですけど、まあいずれにしてもこっちもそうですね。はい、こっちも、パックを買うということですね。はいはいはい。なのでまあ課金が必要なのか、そうでも無課金でいけるのか、そこは不明ですけど、まあちょっとこういったね、スキンがもらえるイベントも始まりますということになっています。はい。で個人的にはですね、これじゃないんですよ。今回注目したのがここの、はい、このね、お知らせのサマーバケーションって書いてある、はい、この最後のとこ、無料育成リセットですね。これがめちゃめちゃ熱くないですか。あなたは、まあ無課金でやっていくとどうしても、私が最強を名乗れる日まで、まあね、突破石虹が足らないんで振り分けなんですよね。だからこれはね、めちゃめちゃ激アツだと個人的には思っております。で特にこの白スキンをこの期間中に取り終えるような人っていうのは恩恵をより受けるんじゃないかなと思いますね。以前自分が出した動画でも、まあ、白スキンは無課金でも取れると思うんですが、転生をすることが必須になりますので、転生でね、ある程度現世が使います。まあ 2,3,000 ぐらいですかね、使うんで、まあ、この期間中にそれが無料でできるということですよね、これ多分ね。なんでこの辺がかなり、この後ろの方にね、しれっと書いてあるんですけど、無課金に、とってはですね、かなり熱いかなというふうに思います。自分もいろいろ試してね、英雄に UR5 の、突破石をね、いろいろ試して振り分けて、しようか、見てみようかなというふうに思います。はい、本日はですね、これで終わりたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。あなたと